はい、仕上がりました。ギアボロボロ。ベアリングはね、ちょっと使えそうなのもあったけど、しっかりしようということでもう帰っときました。まあ、おかげで良くなったと思います。砂が、大変入って、まあ、フル洗いしたんで、すっきりしてますけどね、なかなか大変だったリールです。